こんばんは、気まま猫です。最近暑くなりましたね。うちのエアコンがそろそろ限界を迎えたので、とうとうクリーニングの方を注文しました。作業の一部になりますが、どうぞご覧ください。今回初めての試みですが、クリーニング業者のみんなのおうち110番様にご協力をいただき、作業の一部をお見せできることになりました。みんなのおうち110番様は気まま猫とは関係がございませんので、気まま猫についてのお問い合わせは絶対にしないでください。福岡のエアコンクリーニングのご相談は、みんなのおうち110番様へサイトを通じてご連絡ください。
すごいな。うわ、すごい。山中様、心温まるご支援を賜り、心より感謝を申し上げます。ゴンシャンやお家のために大切に使わせていただきます。ありがとうございました。せっかく自分の誕生日なので、お友達にもらったマフィンに生クリームをのせてみました。立派なケーキですね。いかがでしょう。チョコレートのマフィンにこんなに生クリームをたっぷりのせてみました。ハッピーバースデー自分です。